OK、ナイスです。おお、焦りすぎじゃない。しいすげえいいな。おお、はい、ナイス。いや、いいっすね。リリース。もっと上を目指すということで。ナイス。うん。ああ。ラインをつけて、うんうん。長めにこうつけさせて、うんうんうん。ってもらってランダムダムにさせて、うんうん。他のやつが。ああ。ということで、なるほど。俺このルアーお気に入りなんで、うん。もう一個持ってる。1日貸します。マジですか。ありがとうございます。せっかく貸してもらったから、セバ。再現性あるから。うん。やってみ。ああ、了解っす。うっす、ありがとうございます。オッケー。よいしょ。あ、取れた取れた。よいしょ。おかげさまで取れました、一本。あ、取ったっす。今取った取った。なんか同じことあっちでやってらったら。そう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 。流れの大草通してゆっくり前に来たっけ。うん。バクって感じだった。うん。ああ、いかった。まず取れた。あ、リリースしたっすけど。まず一安心したっす。あとはキープ。
たあ、いいっすか、すいません。はい。はい、ありがとうございます。どうですか、生子さんならキープします。いや、いいかな、キープしていいかな、してもいいんじゃないか、しちゃおう。ありだと思いや、いいな、持って帰りますやったーおい、ありがとうございます。落としてる。尻尾か、またスレだだからう。スタミナないだろう。よいしょよいしょ、なんかスレか。バイバイ。すいません、お騒がせしましたおっ、オッケー、ナイスです。おっはい、ナイスです。よいしょ、ナイス。おはい、ナイスナイスナイス。来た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 。けどちっちゃくない？
よいしょ。オッケー。キープします。ちょっと保険かけるっす。やったー。ちょっと細いな。次リベンジしよう。振ってんの狙って。ごめん。よいしょ。いやちょっと細いな。細いけど。目印いるかわかる。すいません、今日これ動画撮ってるんですけど YouTube 映しても大丈夫ですか？大丈夫です。はい、ありがとうございます。了解です。よし、行きますか。あっちですか。GJ ってなんたやつですか？でけえ。焦りすぎじゃない？はい。